宮本徹君。日本共産党の宮本徹です。本法案は現行の国家公務員法の102条政治活動の禁止、98条の総議権の制限規定をそのままにして、それらの罰則を懲役刑から禁錮刑にするものであります。政治活動やストライキの禁止規定は憲法の21条の表現の自由、憲法28条の労働基本権を踏みにじるもので、これらの規定をそのままにすること自体が許されません。 ILO 105号条約は民主主義社会における基本的権利として公務員の政治活動の自由や労働基本権を保障しようというものであって、こういう姑息なやり方は条約の精神に基づると考えます。まず1点目の質問ですが、 ILO 105号条約を批准している G7 および OECD 諸国で公務員の職務外での政治活動を禁止している国、刑事罰を科している国は何カ国あるのか、国名を挙げてください。練り合い人事院事務すみません、井内厚生労働省大臣官房総括審議官。お答えいたします。お尋ねの公務員の職務外での政治活動を法律で禁止している国については網羅的に把握しているわけではありませんが、アメリカでは連邦公務員について勤務時間外における一定の政治活動を法律で禁止しているものと承知しております。また公務員の政治活動の制限違反に対して刑事罰を科している国についても網羅的に把握しているわけではありませんが、アメリカ、イギリス、ドイツ、フランスの4カ国においては国家公務員法制上刑事罰は定められていないものと承知しております。なお2017年に行った別の調査によれば、上記の4カ国のほかカナダ、オーストラリアの2カ国においても少なくとも懲役刑、禁錮刑等の自由刑は定められていないとの結果を得ております。委員長。宮本徹君。アメリカで一部政治活動の一部の人にあるって話ですけども、今日は人事院の資料をお配りしておりますけれども、基本的にはですね、アメリカも含めて政治活動はですね、原則は自由なんですよね。勤務中はダメですけど、勤務外は基本的に自由と。ただ捜査機関職員や部下長級ですね、は一部制限規定があるということで、基本的に普通の公務員の皆さんはですね、どこの国でもまともな民主国家なら政治活動というのは原則自由であります。ましてやですね、政治活動に刑事罰を科している国はないわけであります。そこでもう一点お伺いしたいと思いますが、国交法102条1項の、人事院規則で定める政治的行為をしてはならないに違反し、省庁等から人事院に通知された件数はこの30年間で何件あるのか、また102条1項の人事院規則で定める政治的行為をしてはならないへの違反として起訴された事案はこの30年で何件あるのか、答えてください。練り合い人事院事務総局職員福祉局次長。お答えします。私の方からは人事に対する通知についてお答えします。人事において保存する文書で確認した範囲内では、国家公務員法及び人事規則14の7に定める政治的行為の禁止または制限に反する行為または事実があったとして、各省各庁の長及び行政執行法人の長から人事に対して通知されたものはありません。保坂法務省大臣官房審議官。基礎件数についてのお尋ねでございますが、お尋ねの国家公務員法違反のうち102条1項に違反する罪の基礎件数につきましては、個別の罪ごとには統計として把握していないためお答え困難でございますが、国家公務員法違反全体での基礎件数、基礎人員につきましては令和2年から、全体はいらない、あ、よろしいですか。その個別の罪ごとには統計として把握しておりません。宮本徹君。把握してないというのも驚きなんですが、まず人事院の規則ではですね、各省庁から人事院にまず通知されることになっているわけですから、一件もないわけですね。で、起訴された事案は法務省は掴んでもないというわけですが、私の知りうる限りでは、堀越事件と世田谷国交事件の2件なのではないかと思います。これはですね、
人事院に通知もなくですね、警察が政治弾圧として行った事件であります。で、堀越事件、資料2枚目から、お配りしておりますけれども、社会保険庁職員の堀越さんが2004年国交法違反で逮捕、起訴された事件であります。起訴事実は2003年9月堀越さんが休日に自宅付近のアパートの集合ポストに、新聞赤旗の号外を投函した行為であります。この半年前の4月から警視庁公安部が大規模な尾行監視ビデオによる盗撮などプライバシーの監視を行っていました。連日10名前後でビデオを4から6台回し、自動車3、4台使う、あるいは29日連続監視の記録もあります。で、堀越氏の飲食や観劇、買い物などプライベートな行動を分単位で克明に記録を取り、一覧表を作成、その一覧表には蕎麦やうどんや牛丼や居酒屋などでの飲食が記載され、カラオケに行ったこと、歯医者に通院していること、銀行の ATM での出入金などに至ることまで克明に記録されていたわけでございます。それで堀越事件で人権受理の捜査、不当逮捕、起訴、根拠とされたのがこの国交法102条、人事規則14の7であります。資料のですね、4ページ目から5ページ目に、国交法と人事規則をつけておりますけれども、国交法102条はですね、禁止する政治行為を人事規則に委任をしております。で、人事規則14の7、まあ、禁止行為がずらっとありますが、この6項の7号ですね、政党その他の政治団体の機関したる新聞、その他の刊行物を発行し、編集し、配布し、またはこれらの行為を援助することと、堀越さんはですね、これを根拠に逮捕されました。しかしですね、最高裁は人事院規則14の7第6項第7号に文言上該当する行為であっても、堀越さんの行為は休日に市民として行った政治活動で、公務員の職務の遂行の政治的中立性を損なう恐れがないものとして、無罪にいたしました。最高裁は禁止される政治的行為の内容を文言通りではなく、限定的に解釈をいたしました。そして堀越さんが勤務時間外に職務と関係なく行ったビラ配布行為を処罰の対象とすることは、憲法21条1項、31条に違反し、無罪とするとした高裁判決の結論を維持したわけでございます。そこで法案提出者に伺いますが、この最高裁判決を踏まえるならば、不当な警察の捜査のと立件につながった102条1項、そして人事院規則14の7そのものを改めるべきなんではありませんか。中川正春君。委員長ご指摘の、最高裁判決の評価や、また国家公務員の規定や人事院規則の逃避については、実はこれ、各党、各会派において、さまざまなご意見ないし、お立場があるんだということを承知をしております。今、これをまとめるのは、なかなか困難な状況にあります。で、その一方でですね、日本が国際社会で果たしていくべき役割や、まあ、昨今の国際情勢を踏まえて、強制労働の廃止に関する条約を批准していくということが、我が国にとって、これは実は急務であるというふうに認識をしておって、その、今回、各会派でその認識というのは共有ができているというふうに思うんです。で、そのために提案者としては、委員ご指摘の規定を含めた現行法の個別の規定の逃避に立ち入るということまではしない、で、同条約に関する、いや、同条約に抵触する可能性のある懲役刑を禁錮刑に改める、まあ、そのことによって、まあ、この批准というのは可能になるということでありますので、まあ、今回、この法律案を提出をしたという次第であります。ご理解をいただければありがたいと思います。宮本徹君。理解できません。各党各会派でですね、ぜひですね、やっぱこの最高裁のですね、判決を踏まえて本当にこれを放置していいのかというのをですね、真剣に考えていただきたいと思います。職務と関係のない勤務時間外の純然たる市民的政治的な活動を、まあ、人事院規則に丸投げして禁止の対象として
その違反に刑罰を科すと、この現行法制の矛盾がですね、誰の目にも明らかになったのが、この堀越事件の判決だと思います。その上で、そもそもなぜどのような経過で国家公務員の政治活動を禁止し、公務員の労働基本権を不当に制限する規定が法改正で設けられたのか、1948年の第3国会での国庫法改正の提案理由の説明のうち、経過が分かる部分について、調査室の方から読み上げてほしいと思います。吉川厚生労働委員会専門員。先生のご意向は、第3回国会、1948年11月10日の衆議院本会議において、国家公務員法の一部を改正する法律案についての吉田首相による趣旨説明に引き続いて行われた政府委員である浅井清臨時人事委員長による補足説明かと思います。該当部分を読み上げさせていただきます。この改正法律案を政府において起草いたして、この度国会に提出いたしました重要な動機は、申すまでもなく、去る7月22日のマッカーサー元帥の書簡でございます。少し飛びまして、この書簡を受け取りました政府は、同書簡の趣旨に基づき、とりあえず去る7月31日付をもって、臨時措置に関する政令を制定施行いたしまして、公務員の交渉権を制限いたし、葬儀行為を禁止いたしますとともに、国家公務員法により設置せられましたる臨時人事委員会をして、事後、公務員の利益を保護する責任を有する機関とする等の臨時の措置を講じたのでございますが、それと同時に、国家公務員法につきましては、これをマッカーサー元帥の書簡の指示するところに、即応せしむるよう改正をいたしますために、政府は同書簡に基づく司令部の助言によりまして、この法律案の起草を行ってきた次第でございます。従いまして、この度の改正 法案は、あくまでも書簡の精神と内容とに基づいて起草せられたものでございまして、このことは改めて申し上げる必要もないと存じます。以上でございます。宮本徹君。ありがとうございます。今読み上げていただいた通りでありますが、資料の6ページ目から8ページ目にその前後の議事録も含めて載せております。国交法より早く制定されました労基法は、国家公務員も含めてこれ全面的に適用されることになっておりました。で、1947年に成立し、48年の7月1日から施行された国交法も、制定時の国会答弁で、国家公務員にも他の労働者と同じ角度において労働基準法が適用せられ、そうして労働基準法の精神が行われる、その意味において国家公務員について特別の規定を置きませんと説明していたわけでございます。それを一変させたのが、先ほど紹介してもらったマッカーサー書簡と政令201号です。占領軍は前年の 2.1 ゼネスト以来、観光労組などの労働運動の効用を占領政策の阻害とみなし、国家公務員の総意行為等を禁止し、日本政府に施行直後の国交法の改正を押し付けました。この改正法は、一部閣僚でさえ知らない間に準備され、また国会の審議でも、GHQ 側の意向を伝える場合の速記中止をたびたび挟む中で、わずか3週間余りで強行成立いたしました。国交法の政治活動の刑事罰というのは、GHQ が押し付けた悪しき遺産と言わなければなりません。法案提出者にお伺いいたしますが、国交法の政治活動の禁止と罰則が占領下の下で GHQ に押し付けられたものだという認識はありますか。西村智奈美さん。国家公務員法のご指摘の規定の制定過程について、先ほど答弁されたような経緯があるということは承知をいたしております。その上で、委員ご指摘の規定に対するご意見ないしお立場については、各党、各会派において、さまざまなものがあると承知をいたしております。もうこれ、この議論をする中でも、本当にいろいろであったと思います。その上で、今回は強制労働の廃止に関する条約を締結することが、
基本 ILO 八条約の批准、まあ、ということで締結ということでございますので、我が国にとっての急務であるということを各会派の共通認識ができまして、これを踏まえて提案者といたしましては、現行法の規定の逃避に立ち入ることなく同条約に抵触するとの指摘を受ける可能性のある法律の規定を改正することとしたものでございます。どうぞよろしくお願い申し上げます。宮本徹君。まあ、この経過を、まあ、法案提出者も、承知しているということでございます。まあ、承知しているならば、私たちはやっぱり立法府はですね、本当にこの占領軍の悪しき遺産を放置し続けていいのかと、ここをですね、考えなければならないと思います。まあ、憲法に照らして公務員制度はどうあるべきなのか、国家公務員の政治活動を罰則で禁止することが許されるのか、立法府として真剣に議論していかなければならないと思います。次に公務員の労働基本権についてお伺いいたします。国交法の初規定は、日本も批准済みの87号条約と98号条約、公務員の労働基本権を保障したものでございますが、これと矛盾、いたします。まあ、2002年以降 ILO の結社の自由委員会からどのような勧告がなされてますか。井内大臣官房総括審議官。2018年6月に公表された第386次結社の自由委員会報告書について、ご質問の関係を抜粋して読み上げさせていただきます。 A、 委員会は再度政府に対し遅滞なくかつ従前の勧告に従い、次のことを目的として関係する社会的パートナーとの意義のある議論を行うよう促す。 1、 公務員への労働基本権の付与中略。5、結社の自由の原則に従い、国家の名のもとに権限を行使しない公務員へのストライキ権の確保、およびストライキ権を正当に行使する職員団体の構成員と職員に対して、重い民事上または刑事上の罰則が課されないことの確保、中略。委員会は必要な改正法が遅滞なく制定されることを期待するとともに、政府に対し、進展について情報の提供を続けるよう求める。以下省略します。以上です。宮本徹君。まあ、ILO がですね、勧告している中身というのは、私が言っていることも同じなわけですよ。まあ、ILO の条約に参加しようというのに、ILO の勧告には一方ではですね、従わないというのが今度の法案なわけですよね。やっぱり ILO の勧告に誠実に応えて、刑罰規定そのものをですね、私は撤廃すべきだと思います。最後にですね、お伺いいたしますが、まあ、今、法制審で刑法改正によって、懲役刑と禁錮刑を同一にして、新自由刑を創設しようとする動きがあります。もし新自由刑が創設された後、条約に批准するために国庫法改正をするとなると、新自由刑の規定そのものを削除しなければならなくなる、まあ、こういう指摘もあるわけです。そこでお伺いしますが、新自由刑の創設の前に、懲役を禁錮にして、条約批准をしてしまおう、こういう意図があるんでしょうか。安奈美陽一君。お答えします。委員ご指摘の新自由刑については、昨年の法制審の答申において懲役及び禁錮を新自由刑として単一化するなどの要項骨子が示されております。現在政府においてその答申に基づき検討を進めているところであると承知をしておりますが、その詳細な制度設計や法制度、法改正のスケジュールについては、いまだ明らかでない部分もございます。条約締結と新自由刑の法改正のスケジュールとの前後関係は定かではありませんけれども、強制労働の廃止に関する条約の締結が、我が国にとって急務であることに鑑みて、同条約の締結のために必要となる法改正の作業を進めるべきものと判断をいたしました。今後、政府が新自由刑の法改正の検討を行うにあたっては、本法案の趣旨を十分に尊重いただけるものと認識しております。以上です。宮本徹君。まあ、資料の10ページ目最後をつけておりますけれども、公務員のですね、政治的行為に対する制裁としての自由刑が設けられているかということを考えた場合にですね、100号条約に締結している国ではこれ見たらどこもないわけですよね。ですからそういう点で言えば、まあ、前後関係はないんだという先ほどの答弁ですけれども、まあ、この新自由刑の前にという思いが少しでもあるのであれば、それは大変やましいというふうに思うわけでございます。まあ、質問は以上でございますけれども、
まあ、今はですね、まあ、科学技術の進歩と、そして民主主義の成熟の下で、まあ、誰もがですね、まあ、SNS なんかを使って政治的な発信ができる時代になっております。国家公務員も匿名でツイートをし、政党を応援するものもあれば、内閣を批判するものもあります。言論の自由であります。ところが、本法案ではこうしたツイートすら、禁錮刑に処せられかねない危険があるわけでございます。ILO 条約批准というのであれば、やるべきは憲法で保障された政治活動の自由と労働基本権を回復する法改正だということを申し上げまして、質問を終わります。以上で本案に対する質疑を終局いたしました。これより討論に入ります。討論の申し出がありますので、これを許します。宮本徹君。日本共産党の宮本徹です。強制労働の廃止に関する条約105号の締結のための関係法律の整備に関する法律案に対する反対討論を行います。本法案の重大な問題は、現行国家公務員法102条の公務員の政治活動の禁止や98条の葬儀行為の制限規定そのものに一切手を触れないことであります。110条の刑罰規定が102条や98条の違反に罰則を課していることが問われなければなりません。そもそも102条と98条の規定は、憲法21条の言論表現の自由、28条の労働基本権に反して、米軍占領下の1948年の国交法全面解約によって持ち込まれたものであります。GHQ がマッカーサー書簡と政令201号で日本政府に押し付けた占領政策の亡霊ともいうべき違憲の規定が存在していることこそが問題なのであります。国家公務員の政治的行為を一律全面に禁止し、労働基本権を不当に制限している現行規定を撤廃することに一切触れずに、刑罰規定の軽減のみを図る本法案は、国家公務員の政治活動の自由の禁止や総意見の宣言という現実の違憲状態を容認するものと言わなければなりません。最高裁は1974年の猿淵判決以来、国交法の規定を全面的に合憲としてきましたが、2012年の堀越事件判決において、国家公務員が勤務時間外に職務と関係なく行ったビラ配布行為を処罰の対象とすることは、憲法21条1項、31条に違反するとした高裁判決の結論を維持し、無罪判決を下しました。第2、第3の堀越事件を根絶するためには、不当な捜査の根拠とされた国交法102条と、人事院規則の政治的行為を禁止する規定を撤廃するしかありません。提案者は刑罰規定110条について、懲役刑を禁錮刑にすれば条約が批准可能だと言いますが、ILO は国交法の政治活動禁止規定や労働基本権の制約そのものに対して、87号、98号条約違反である旨、再三三し、勧告しています。条約違反、憲法違反の現実をそのままにして、刑罰の軽減によって矛盾を異するやり方は、問題の根本的解決を遠ざけるものでしかありません。今求められているのは、国交法102条、98条の政治活動禁止、そういう行為、制限の規定を撤廃し、国家公務員の政治活動の自由と労働基本権を回復することです。このことを強く指摘し、反対討論を終わります。